中のヒーローにジャスティスさんです。どうもお、ご苦労ジャスティスター諸君。早速本日の任務を伝える。本日の任務は野球部が言いそうな言葉を予測せよ。では健闘を祈る。プレイボール。じゃあ今日は格好を見て分かると思うんですけど、おい野球の格好をしてます。はい、バセバ11。そういう風にアルファベットを書きます。よし君がそれで前中学の時覚えてたあとなんだっけ、あのランちゃんじゃん、エルフンチで覚えてるシャリすると時間かかるやつ。何それ？ドラゴンボールのランちゃん。まあそんなことはさておき、おちょっとそんなことってどんなことやね。どうだよな今日は野球部が言いそうなセリフゲームです。おい、一応僕たち小中まず野球部で、うん、後ろ2人がね高校も野球やってるぐらいの生粋の野球好きなんで、うん、もう野球に関してはもうプロでしょう、うん、早速どんどんやっていきますかね、はい、僕たちその野球中学の時やってたんですけど、うん、ポジションみんな言おうか。小中はピッチャーかショート、はい、おお、よし君は精密機械って呼ばれてたからね、うん、で、ボウキは小中ドットピッチャーね、うん、おさすが、左ピッチャーがね、うん、サウスポー、ショートは、はい、自分は小学校はずっとキャッチャーで、中学校はサードやったり、セカンドやったり、で、印象的なのはその小学校の時、ここ別チームだったじゃないですか、うん、なぜか毎回ショートが最後のバッターです。で、震えながら、泣きながらこういう腕に手当てながら、そう、うそーショートボールで走ってファーストスライディングしてクソーってで負けるという、その毎回ね、いい、それからもういつかこうやってメンバーになってるわけだから、人生何があるか分かんない。で、なお俺はサードかキャッチャーかな、うん、そうだね。どうなんでその視聴者さんそれ今思ったね、だろうなって失礼だよ失礼ですよね。で、僕一応センターやってました、うん、おい、何がなんかポジションもなんか立ち位置も全部もう人生全部センターだよということで、早速任務に行きましょう。はい、それでは任務へレッツゴーレッツゴー。はい、ということでルールを早速説明させていただきます。はい、ルールはこちらの50のカードがいっぱい書かれてるカードがあるんですけど、うん、このカードをパッと見せます。例えばじゃあヨシ君からスタートで、ヨシ君あーっとから始まったら、ヨシ君はあから始まる野球部が言いそうなセリフを言うという感じになってきます。はい、はい、ということで早速やっていきましょう。はい、ということで我こそは先にやりたい人いますか。はい、お、いきます、初球ください、いきますよ。初球出したって何？先頭出したね。よっす、手手空いてる子ジャグ手伝って次なおいっちゃうじゃん、いきます。まあ、ママ今日のご飯何？関係ねえお昼だよ、お昼。そうだよ、そうだよ、お昼やっぱ楽しみにしてるから。あ、かはい、じゃあショートいきますよ。はい、ぬ ぬかるみの水取っといて。雨の日だね。ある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 。本当に雨の時さ、中止になったら嬉しいよね。嬉しい。もうめっちゃ雨降ると思うじゃん。けどグラウンド整備されてあってできちゃう時やしゃべる。雨あの止んじゃってね。そう。次ライ君。はい。ララあっちゃー、ランドセル持ってきちゃった。まだね。はい。これ分かった。次行きます。へっ。へぇ、ランナーしっかりー。あ、もう、あんた、ゲッツだよ、これ。ゲッツ。へぇ、ランナーしっかりって何？ゴキ。せっ。せっ。背番号取れちゃったまま。まあ、ありそうだな。ライ君。おい。や。や。やなおくめ。谷おくめ。宇宙の果てまで飛んでいけ。あ、撃てよ、撃てよ、撃てよ。ゲットは二塁だ、三塁だ。はい、ということで応援歌やっぱいいね、うん、じゃあ、なお行くよ。おお前の坊主、ちょっと長くないそれや、言えるんだよ、その早く髪の毛伸ばしたいから、15ミリとかに俺とかよし君は、だって夏休み入ってからやってたからね、その誰にも見られたくなかった。で、これで、一個エピソードがあって、よし君がよし君、その当時、中学校の時付き合ってた彼女がいるんですけど、うん、あの、俺ら駅伝部誘われてたけど、うん、で、断ってやめてたんだけど、よし君はちゃんと断ってなかった。なんかあやふやにして逃げてた。うん、夏休みだったよね。そう。昇降靴で、その、駅伝の顧問の先生とばったり会っちゃって、おい、黒田、ちょっと待てみたいな感じで、めっちゃ怒られてる、その駅伝に関して。で、まず、なんでそれ、話してる時は帽子取れって言われて、帽子取ったら坊主で。
みんなに見られる、小高校生が彼女にも見られるっていう、その最悪のね、一番最悪あれ面白いね。行きます、よしか。リリードでかいけど盗塁しないよ。いるよね、そういうやつね。じゃあ、いくよ。はい。ひひヒコザルウィーン。え、そんなんでいいの？ヒコザルウィーンって進化する。じゃあ、よしか、いきます。も来た、もうかさない。それ言いてよ、使ってくれたら。来たんで。もう前に来てないから。なんならヒコザルウィーンも使われるやん、絶対。はい、この中で。言わないから。じゃあ、動きいきます。はい。さ、サードズボン破けてるよ。その似たようなエピソードだけど、中学の時に。ね、なんか俺は帰ってたけどね、ここ3人は歩いて帰ってたんだけど、俺らと同い年の女の子が自転車乗ってたんですよ。で、結構仲良かったから、その子に向かって遠くから行ったから、よし君が、おい、スカート破けてるぞって言ったんだね、まずね。そしたら、なおもそれで便乗して、パンチ破けてるぞって。ゴキ、ケ、ケツでけえな、中学の時勝っちゃったで。うまいね。はい、ということでお疲れ様でした。お疲れ様でした。野球としてまあ俺らのエピソードちょっとずつ言えたのがいいかなと。そうだね、思います。はい、ということで今回の任務は終わりにしたいと思います。はい、はい、あ、アリア君、君はもうダメだね。え、落ちてんで、落ちてんで。まあこれルーキーズのね、伝説の名シーンですよね。という感じで、平塚なんかある？それではゲームセット、バイバーイ。最後まで動画を見てくれてありがとうございます。よかったらチャンネル登録と高評価もよろしくね。それでは次回の動画で、バイバーイ。